で、あの練習やって、練習やって、変だなって、でその後聞こえ方っていうのはあれで少し変わったり、ね、全然違いましたね。なんか一個一個がこう、はい、クリアに聞こえるというか、はいはい、スローに聞こえるっていう、うん、感じですね。他の生徒さんが言うのは繋がってるんだけど。切るところが分かるみたいな。ああ、そうそんな感じです、うん。なので、それまでなんか結構漠然と聞こえてたんですよ。はい、うんうん、で、一個の単語が気になっちゃうと、もうなんか、はい、あれ今なんて言ったんだろうみたいな、うん。ではなくて、ああ、こう、すんなりこう入ってくる。あ、はいはい、うん。しっかり一個一個入ってくるみたいな。そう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 。そうそう言われる生徒さん。それでは、インタビューを始めたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。海外に何年間いらっしゃいましたっけ？3年。約3年ですね。アメリカです。出発する前の英語力ってのはどんな感じ？と、こう、大学受験の英語を勉強したのと、はい、それの延長で少し英語の学校に通ったので、まあ、TOEFLは、はいはい、その当時で短大レベルをいけるぐらい。あ、向こうの短大に入れますよ。入れますよ。なるほど。っていうレベルですね。はい。で、大学入られて。はい。で、向こうの短大が約3年。無事卒業して。無事卒業して。帰ってきたわけですね。はい、帰ってきました。ただ、なぜ卒業できたかっていうのは、はい、喋ることがあんまりなかったので、ただひたすら書いて。学校の宿題なんかも。はい、全部書く。読んで書く。読んで書くっていうのなので、そうですね。よく海外に留学っていうと、はい、なんかある日突然に英語が聞こえるようになったとか、そういったことなんかありましたかね？特になく。特になく。でも徐々に上がっていった感じ。徐々に多分聞き取れていったんでしょうね。あんまりいつここでわーって聞こえるようになったかっていうのは意識してない。ある日突然ではなく、うん、そうですね。少しずつ。そうなんですね。はい、でそれで、ちょっと勉強し直す必要。勉強し直す必要があるぞ。そうですね。で、ここのチラシを見て。そうです、そうです。そうですね。何かヒントになる。ああ、そうですよね。どっちかっていうと、なんとか、ですかね、リスニングの方でなんとかって感じですかね。それとも、何かリーディングでも、どちらでも何かヒントがあればっていう感じ。そうですね、リーディングでも、そうですね、リスニングでも、何かしらのヒントがあれば。うん、はいはい、というのは、まあ、自分で勉強を始めてくるして、どんどんその参考書とかすごい読むんですけど、はい、うん、なんか人その参考書によってはちょっと発音の仕方とか、はい、リスニングは強くなるために発音やらなきゃいけないと思って発音の本を読むとそれぞれ違うことを言っていたり、はい、どうするのかちょっと、うん、あまりにも知識だけが増えて自分でこう どうしていいのか分かんない。あ、うん、どれを信じていいのか、どれが信じていいのか、どれを実践すればいいのか、うん、ちょっと分からなくなってしまって、はい、でやったからといってあまりこう点数に結びつかなかったり、うん、そうですよね。そうなんです。じゃあその参考書というのは大学受験用、大学受験用久しぶりに、そうですね、読んでみてって感じですよね、うん、でもそういうのを見るとやっぱりこう、あ、たくさん暗記しなきゃとか、そうです、そうです、暗記、そうです、そうです、うん、熟語、はい、まあ、どこのこの英語を、じゃ大学受験をやりたい、勉強したいってなると、うん、必ずなんかイディオムを覚えなさいとか、はい、そうですね、単語量を覚えなさいとか、はい、単語を覚えなさいとか、5000必要だとか、5000とか言って、うん、で特にイディオムが、イディオムというか、うん、熟語ですか、はい、あれがちょっと、なんでここがオブなんだろう、なんでこれがインなんだろうとか考え始めると、はい、なんかよく分かんなくなってきて、うんうん、で一つの熟語がいろんな日本語訳になったりして、そうなんです、そうなんです、どれ覚えたらいいのかな、どれ覚えたらいいのかなとか、どれが一個にしてほしいなとか、そう感覚では解けなくて、あ、うんうんうん、それでここに来てもらって、はい、最初のレッスンがリスニングのレッスンだったんですけど、うん、まず最初に読む練習やったと思うんですけど、はいはい、ちょっとあれ変だと思いませんでした？
思いました。何ら練習したことないですし、まずシラブルとか全然わかんない、やったことなかったので。そうですね、でもどこにもそういう発音の仕方とかそういうシラブルとかなんとかっていうのは習ったこともあります。なくて一切なかったですね。じゃあここで初めてシラブルっていうのを聞いて、あ、そんなのが、そんなのがあるのねみたいな。そうです、そうです。で、あの練習やって、練習やって変だなって変だなってでその後聞こえ方っていうのはあれで少し変わったり、ね、全然違いましたね。なんか一個一個がこう、はい、クリアに聞こえるというか、はいはい、スローに聞こえるっていう、感じですね。他の生徒さんが言うのはつながってるんだけど切るところが分かるみたいな。ああ、そうそういう感じです、うん、なのでそれまでなんか結構漠然と聞こえてたんですよ、はい、うん、うんうん、で一個の単語が気になっちゃうともうなんか、はい、あれ今なんて言ったんだろうみたいな、うん、ではなくて、ああこうすんなりこう入ってくる。あ、はいはい、うん、しっかり一個一個入ってくるみたいな。そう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 、それも言われる生徒さん多いですね。なので漠然としてたのがしっかりこう、うん、落ちるっていうか、あ、うん、はいはい、ああ今こんなこと言ってたよねっていう、うん、納得できるっていうか、確かに書いてある通り言ってるね、言ってるねって書いてある通りに言ってるよねっていう、うん、はいはい、うん、あの最初は怪しいと思いながらこれでどうして聞こえるようになるんだろうみたいな、うん、